台風23号は発達しながら北上していて、再び伊豆諸島を直撃する恐れがあります。台風23号は現在、種子島の南東に位置しています。今日は四国沖を進み、連休最終日の明日は伊豆諸島にかなり接近する見込みです。伊豆諸島では台風が近づく前から雨が強まっています。明日朝にかけて降る雨の量は180ミリで、さらに総雨量が増える予想です。次第に風も強まり、瞬間的には45メートルとトラックが横転するほどの猛烈な風も予想されています。新たな災害発生の危険度が急激に高まる恐れがあり、厳重な警戒が必要です。